こんにちは。逆光ですね、船橋市議会議員の朝倉です。本日は、春休み中の皆さんに自然観察をお勧めしたいということで、道端とか空き地にもいろいろ植物たちが今春で生育しているという様子をぜひ親子あるいは子どもたちで観察してください。大人でもいいですけど観察してくださいということです。でここは船橋市の小作というところです。さて、まずこれなんですが、これ分かりますよね。でまず分かりやすいとこからいこう。まずはこれですね。こうか、こうですね。これはナズナと言います。アブラナ科のナズナで、ナズナは別名ペンペン草というんですが、この葉っぱこの形を見てください。これは実なんですけど、三味線を弾くときのバチに似てるので、三味線ってペンペンというふうに言うんで、ペンペン草という名前がつきました。このハート型の中には、種、ナズナの種子が入ってます。はい、アブラナ科の仲間のナズナですね、ペンペン草。さて、それからこれ仏の座、これはシソ科の仲間で、仏がこの花のピンクの特徴を見ておいてほしいんですが、鮮やかな桃色です。でここの花の中に仏が入ってるように見えると、仏の座ってる座みたいに見えるということで仏の座と言ってます。で葉の形も後でちょっと比較するものがあるので見ておいてほしいんですが、丸い形をしてます。シソ科の仏の座。さてそれから以上が花をつけている植物の代表的なものですが、実は、花をつける植物を被子植物と言ってますね。でこのそれに比べてこれってご存知でしょうか。これはつくしと言います。つくし、つくしというのはこういう土の筆と書きますね。日本語で土の筆と書きます。でつくしというのは実は杉菜の兄弟なんですね。ここにこの細長い、ものがありますけど、この緑のやつが、でこれが杉菜なんですね。で杉菜とつくしは兄弟です。でこの杉菜とつくしは地下でつながってる、地下茎というところでつながっております。でこれ花つけてませんね。で花つけてないってことは、これは実は被子植物の仲間ではなくて、シダ植物というグループの仲間に入ります。はい、それでは、引き続いてちょっと、自転車で移動して他の場所を見ていきましょう。それで、ちょう私の自転車に秋葉で買ってきました、この三脚で、スマホ用の三脚でそのまま移動しながら、切れない限りそのままその次の場所に移動しますので、ご覧そのまま見てきていただければと思います。はい、こんな感じですね。今小作にいますが、これから移動して神山町の方に行ってみたいと思います。これ武蔵野線ですね。で、一箇所で全ていろんな植物がいればいいんですが、やはり植物って、種が、比較的この空き地に生息しているような植物は種子が非常に多くて、空き地には飛んでくるんですけれど、ただそのあっちの土壌の性質とか、その日当たり具合とか、そういう関係で実際にどの植物が生育するかは偶然というか、その時の環境によりますので、各空き地ごとに異なった性質の
異なった種類の、草花が生息する形になりますので、ぜひそこら辺を、この空き地にはこれがいたと、で、まあ、この植物が生息してたと、この空き地には別の植物が生息していたということを少し、お感じになっていただけるとよろしいかと思います。で、ちょっとこの空き地を見てみましょうか。この空き地に生息しているものは、まあ、ほぼ先ほどと一緒かな、一緒でしょうかね。あ、少し、カラスのエンドウがあるかな。カラスのエンドウが、花がついてるやつがないかな。まあ先ほどと一緒の仏の座がありますよね。これ、あったあったあった、よかったよかった。ちょっと花がはっきりとついてないんだけど、あったあった。あ、これだ。これがカラスのエンドウというやつです。で、これマメ科の仲間です。で、カラスとかいう名前は、まあ、人間が植物の名前をつけるときに和名、日本人が植物の名前をつけるときにあまり役立たないとか小さなという意味で、まあ、カラスのエンドウ、これ、エンドウのようにマメ科ですので鞘に入った種を作るんですけど、非常にちっちゃいんですね。だから、まあ、人間は食べれなくてカラスが食べるという、実際にカラス食べないと思うんですが、一応カラスのエンドウという名前がついております。で、マメ科の花の特徴は5枚の花びらがありまして、流骨弁、翼弁、気弁、一番内側が流骨弁、竜の骨の弁と書くんですが、その中におしべ、めしべが入ってまして、その横に翼弁ってやつが2つ、そして一番外側に立ってるのが気弁、旗の弁と言います。で、このように、まあ、マメ科の典型的な花の作りをしてますので、ご覧いただければと思います。カラスのエンドウですね。はい、引き続いてまた別の場所に行ってみましょう。別の場所に行ってみましょう。時々子供たちが遊んでますね。でも、まあちょっと映像映っちゃまずいから、ちょっとそこは塞ぎますね。子供たちが空き地で遊んでます。さて、それでは、もう少し行ったところ、今大阪から神山町に向かって移動しているところです。神山町に向かって移動しているところです。まあ、この機会に親子で、まあ、子供たちは自主的に、サイクリングで、いろんなとこ行ってるみたいですが、まあ、親子で自然観察をしながら近くを回ってみるというのも面白いかと思います。ちょっとプライバシーに配慮して、できるだけ、家も映さないようにしますね。ここはどうしようかな。まあ、ここはちょっと自転車を置いていきましょう。はい。それで、ちょっとこのまま移動してみますね。はい。これ神山公園ですけど、まあ子供たちが遊んでますね。カラス鳴いてますね。でも、あのカラスのエンドウ、先ほど説明したカラスのエンドウというのはとてもカラスの口よりちっちゃいので、どう考えてもカラスは食べませんよね。ということで、カラスとか
犬とか、まあ、犬、白犬ナズナとか、植物の名前にカラスとか犬とか書いてあったら、まあ、小さなとか人間の役に立たないという意味ですので、これちょっとカラスと犬に失礼な話なんですけど、まあ、そういう名前の付け方をしております。はい、さて、今14時20分ぐらいでしょうかね。はい、神山公園の脇を通って、まあ、公園にも草花あるんですが、実は公園の草花って比較的、まあ、管理されてしまっているので、まあ、ちょっと空き地の自然に生える草花と若干違う性質があります。あ、でもここにはありました。公園の脇ですが、これですね、姫踊り子草って言います。さっき の、仏の座と比べてみてください。同じシソ科のグループなんですが、若干花の色がピンクではない。でこれ YouTube にアップしますから、後でちょっと、行ったり来たりしながら 見比べてみるといいと思うんですが、姫踊り子草はピンクの花の色がちょっとピンクが薄い。それと葉の形がとんがってますということで、これが姫踊り子草、姫踊り子草って言います。はい、他に特徴的な植物があるかと、まあ、姫踊り子草を見せしたかったんで、ここで大丈夫ですね。ここら辺では、あとこれだ、よかったよかった、これがありました。で、この、まあ、青っぽい花、この青っぽい花は大犬のフグリと言います。まあ、犬が出てきました。で、大犬のフグリというのは、まあ、お子さん向けですからいいと思うんですが、まあ、男の子の 金玉という意味でありまして、これは2つの、この大犬のフグリがやがて実をつけますと2つの玉ができるんですね。だから大犬のフグリという名前がついておりまして、まあ、そういう花、結構春の素敵なちっちゃな花ですね。はい、大犬のフグリ。それからこれ箱部ですね。この白い花たちは、まあ、白い花が先端に少しついてるやつが箱部でありまして、まあ、箱部というのは結構こういう道端の雑草としては非常に有名な、もうよくあるものです。また姫踊り子草いっぱいありますね。仏の座と最後に比較できるといいと思うんですが、あるかな、仏の座。あ、ここにあるかな。あったあった。ちょっと、あ、ちょうどいいや、これ姫踊り子草と仏の座が一緒にあるからちょうど比較しやすいですね。いいですか、確認ます。これ、仏の座、同じシソ科でも葉っぱの形が比較的、縁が丸い形をしてます。で、花の色は鮮明なピンクで、仏が中に座ってるように見えると。一方、同じシソ科でよく混同されやすいのが姫踊り子草。花の色はこのピンク、鮮やかなピンクに比べてちょっと薄いピンク。そして葉の形も重要なんですが、葉の形が、先がとんがった形をしておりますので、そこら辺を見ていただければと思います。はい、はい、こんな感じで、ぜひ、道端を歩いたり、あるいはサイクリングをしたりしながら、この春休み期間中、春休みというか春の休業になってしまった期間中、自然に親しんでいただくとよろしいかと思います。私は船橋市議会議員で、まあ、予備校でずっと理科、生物をして生きてきたので、休み中の小学生たちの、小中学生の皆さんに、まあ、少しでもヒントになればということで、春の自然観察をお勧めしますということで、まあ、最後じゃあ大犬のフグリで締めくくりましょうか。はい、あっという、で最後私自身がちょっと顔を見せして、まあという感じで、また、ぜひ自然観察をしてみてください。